ヨーロッパ企画のブロードウェイラジオ。はい、どうもこんばんは。ヨーロッパ企画の俳優をやっております長野宗則です。そして藤谷莉子です。はい、マンスリーゲストはね、今週も来ておりますよ。本田です、よろしくお願いします。お願いします。KBS 京都、 RNC ラジオ、 CBC ラジオ、そしてラブ FM お聞きの皆様、どうぞ今週もよろしくお願いします。お願いします。あのね、11月に ご紹介させてもらったお便りでね、はいはい、鉄五郎さんというラジオネームの方、はい、で、大学教授の方なんですけれども、はいはい、ヨーロッパ側の舞台や活動に刺激を受けて、で、人生で初めての脚本を書いて、そして大学生によって舞台で上演にこぎつけて、そのタイトルがね、継ぐ町ファクトリーという劇をね、はいはい、やられたんです。まあ、とある下請けの板金工場を舞台にしたコメディなんですけれども、でそのことをね、割と紹介 お便りと同時に紹介したら、その鉄五郎さんから、はい、お便りが、お返事がね、はい、来たんですよね。届きましたので、紹介させていただきます、うん、ヨーロッパ企画のブロードウェイラジオ様、うん、先日のブロードウェイラジオを拝聴いたしました鉄五郎です、うん、震えました、うん、お忙しいにもかかわらず長野さん、莉子さんに私の脚本を読んでいただけたこと、うん、そして身に余るお褒めの言葉を頂戴できたことにあまりにも感動し、体の震えが止まりませんでした、はい、私の脚本について様々な観点からご感想を語っていただき、めちゃくちゃ嬉しかったです。本当にありがとうございました。現在第2弾のコメディ脚本を執筆中です。すごい、うん、第2弾は、うん、商店街をテーマに書いています。あ、やっぱりそういった、ま、地域に根ざした、ね、経済の話、楽しみですね、うん、ラジオドラマの脚本ももし書くことができましたら、うん、お送りさせていただこうと考えております。いえいえ、もちろんボツにしていただいて結構ですので、うん、わおですね、わお、嬉しいよ、ね、もしそんなことができたら、うん、さて、うん、お知らせが2点ありましてメールさせていただきました、うん、1つ目、私が脚本を書き大学生たちが演じた継ぐ町ファクトリー、さっき言ってたね、うん、劇ですね、の公演当日の動画が下記の YouTube の大阪市立大学公式チャンネルで公開されました、うん、劇が YouTube で見れると、はい、100分の演劇で少々長いのですが、うん、お時間のある時にでもご覧いただけると幸いです。じゃあ私がね、うん、ブログに貼りますので、うん、ぜひリスナーの皆様、100分見てください。100分見て、2つ目、うん、この継ぐ町ファクトリーの脚本が出版されることになりました、うん、すごいですよ。どういう感、はい、という中小企業関連の書籍を扱っている東京の出版社が私の取り組みに関心を持ってくださり、出版していただけることになりました。1月末に出版予定です、うん、は脚本のほか、この脚本を書くに至った経緯や脚本の内容についての解説の文章を載せる予定です、うん、ヨーロッパ企画のことについてもその文章の中で触れるつもりですので、また本が出版されましたらブロードウェイラジオ宛てにお送りさせていただきます。なお、書籍のタイトルは演劇の題名のまま、継ぐ町ファクトリーとなる予定です。以上、お礼方々お知らせまでということで、ね、長野さん、莉子さん、大俊さん、番組を卒業された伊佐村さんこれからも応援しています鉄五郎ということです。すごいですね、すごいノリに乗ってますね、これは出版、うん、これはもう次の岸田戯曲賞候補に62回ですか、ね、考えうる可能性はありますよ、これ、うん、本田君もね、ドキュメンタリー映像で、ね、見てもらって、面白いドキュメンタリーでしたよね、うんうん、なんかお人柄もね、すごい、うん、そう町工場の人にね、うん、あんた教授なんかみたいなそういう瞬間も良かったですよね、はい、2回目 の社長さんが、うん、割と同い年ぐらいやって、うん、あ、若かったよね、はい、自分も年取ったなと思う。まあね、そういうことよね。そうやって二代目継ぐ立場にね、うん、いる。なんかね、ロボット導入したとこが潰れてみたいな。やっぱり、ね、そういうのとかもなんか面白いよね。やっぱ人の手でやらないとね、その計算ではできないものがあるみたいな。そこら辺面白いよね。商店街ですからね、次は。次商店街ですよ。商店街の、知っていたようで知らなかった。うん、そうですよね。なんかやっぱそこもやっぱりそういった継承されていくようなね、昔ながらのお店とかもあるでしょうし、
って、まあ、本当にねもういや地方に行ったりした時によくシャッターが、ね、多くて、ね、うん、でも昔はすごく活気があった街だったとかいう話って今よく聞くじゃん、まあ、大型ショッピングモールができて、うんうん、そうやって街の形が変わってね、でも地元の店ってなんかすごく安心したりほっとしたりするような場所だったりするから、でそういったねエッセンスをまた、はい、あの僕らそれ知らない世代にも伝えるためにも、うん、この演劇が必要なんじゃないかな。楽しみですね。楽しみですよ、ね、哲五郎さん楽しみにしておりますんで、うん、プロデューラジオ劇にするという発想がすごいですよ ね、 そのね経済学研究を、うん、論文とかでね、うん、あのまとめて発表するっていう機会はこれまで何度もあったけど、これじゃ、ね、伝わらないんじゃないかということで、うん、コメディーにするすごいですね、うん、しかも朗読とかじゃなくてほんまにちゃんと劇じゃないですか、演出とかもね、うん、てで本当にシナリオ面白くて、あそうなんだ、そう、うん、そうそうそう、だから読みたいもんね次の作品も ねっていう本当に、うん、すごい引力を感じますよ。哲五郎さんの台本がなかったら絶対私が関わらなかったようなこの学問ですもん、うん、その地域、ね、中小企業の研究なんて論文出てても読む機会は多分なかったと思 う、すごい勉強に、ね、だから本って読む機会ないもんな。そうなんですよ ね、 そうだね、だから本当にねそういうこう城とかを見る目も変わったし、でまた商店街にスポットを当ててってことは僕らが知らない部分がきっとあるってことですから、はい、ね、これはまた引き続き哲五郎さんの活動が見放せません。はい、はい、というわけでね、まあ、我々はまあ公演を終えて今カウントダウンイベント12月31日に KBS ホールであるね、電撃リクエスト2018杉浦は囲むフォーメーションノベライズの夢を見るかっていうね、この大晦日年またぎのねイベントに準備進めてるんですけども、はい、ホームページに僕ら来年で20周年を迎えるんです。劇団としておめでとうございます。はい、だからまあちょっとその20周年を迎えるにちなんだようなイベント内容にしようと思ってまして、今いろいろ準備してるんですけど、ヨーロッパ局のホームページにも、1998年僕らが旗揚げした時から本当に活動歴本当余すことなくずらーっと載っけたあのページがあるということなんで、まあ、今僕ら手元にそれプリントアウトしたものがあるんですが、はい、これでねちょっと20周年を、まあ、全部はもちろんさらえません。これ全部朗読しても結構すごい量ですもんね。 20、30分かかるかもしれませんから20年ですから、まあちょっとね、まあ、これ見ながらなんとなくザッピング斜め読みになってしまいますけども、このヨーロッパ客ヒストリー1998から2017というのを振り返ってみようかなと、うん、そしてヨーロッパ客っていうものをあの知らない方にもちょっとお伝えできたらなということで、どうですか。とりあえずね、リコちゃんは、はい、まあ、まだ多分1998年っていうのはどういう時代でした。喋り出したぐらいじゃないですか。あ、南語その、うん、そう、まあ、うん、3歳ですから、あ、じゃあ、まあ、結構喋ってるぐらいの3歳ですよ。98年は、うん、だから、まあ、弟が生まれる前の年ですね。だからそっか、うん、だからまあちょっと 1個目はちょっと読ませていただきます、はい、1998年10月同志社大学の演劇サークル同志社小劇場内で、諏訪正志、長野宗則、上田誠の3人でユニット結成。この時はまだ1回限りのつもりだったので、その劇団としての名前はなかったと、っていう10月から始まってるんですけれども、はい、公演自体は11月にやってるんですけども、10月に一応メンバー集まって動き出したという。なるほど。諏訪さんが誘ったんですよね、うん、そうなんです。諏訪さんが長野さんと上田君に誘ったってこと、うんうん、そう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 、それ3人で集まってやるって決まった。それと電話でそれぞれ、そう、その時はね携帯誰も持ってないような時代だったんですけど1998年って、まあもうちらほら持ってました。僕も携帯持ってましたけども、コキみたいなでっかい無線機みたいな、なるほど、そんな電話でして、うん、でまず諏訪正志というメンバーが、電話を上田誠にかけたんです。諏訪正志は大学3年生、うん、そして、私は大学2年生、そして上田誠は、入学した1年生そういう、年だったんですけれども、うん、まあ、上田誠が入ってきた時に、まあ、ものすごく面白い人間だったんです。まあ、学生の頃からもゲームは作るし、演劇も作るし、なんかもう何でもゲーム攻略ビデオとかもとにかくなんかすごくもう
クリエイティブな人間だったんですね。ただものじゃねえな、そういう雰囲気があって、で、諏訪はもう劇団内で幽霊部員みたいな、本当にたまに、ね、サークルのボックスに現れてはなんか愚痴を言って帰るみたいな、うん、公演には出ないけどなんか、うん、チラシ作りは手伝うとか、なんかすごいふわふわした人だったんですね、はいはいはい、で彼がその上田を見て、うん、上田と芝居がしたいってその思い腰を上げたんですよ。劇がやりたいって。で上田君誘ってから長野さんも誘ったってこと、うん、そう。で諏訪が上田に、電話を夜中、うん、実家の電話に、はい、そしたら上田君の母が出たらしいんですけれども、うんうん、誠君いますかってことで、で変わって、で、上田長野と芝居やりたいんよ。あ、もうその時に長野さんとやりたいっていうのがあったんです。そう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 。で上田君がそれをじゃあやりましょうってなって、うん、でその話で長野さんに電話かかってきたんですか。そう、上田長野君に電話してくれへんっていう風に本当に。で上田君から、上田君からなんだ。そう、僕が電話を受けたのは、うん、で諏訪さんがそうやって言ってるんですけどどうですかって言って、まあ、むちゃくちゃ嬉しくて、まあ、諏訪さん存在もなんか妙に気になってる人だったし、うん、そんな接点もなかったんですね。そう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 、うん、そうで、まあ、なんか奈良に住まれてたんで諏訪で、僕も奈良から大学通ってたんですよ。だから一緒になんか電車になることはあったんですけど、なんか劇の話をするってこともなかなかなかったし、まさかその諏訪さんが幽霊部員諏訪が声をかけてくれるなんて思ってもなかった。そっからまさか20年続くとは思ってなかったんですよ ね。なんて、うん、いいですね。その諏訪さんが2人にかけたんじゃなくて、うん、諏訪さんが上田君かけて、上田君に頼んで、上田君が長野さんなんかね、そうそう、ね、なんか照れくささもあったのか、うん、なんか人間臭いところ感じますけどね、うん、どうですかリコちゃん、その当時3歳だった、3歳だった、でこの20年活動してたおっさんたち、うん、なんか気になる。当時は大学3、2、1年生、うん、いや私想像がつかないんですよ、この一緒に今ね、こうやってラジオもやってますけど、舞台で見る長野さんとか本田さんが大学生やった頃の、うん、想像が、うん、でも僕とか本田君がしたらなんかあんまり感覚としては一緒にずっといるから変わらないっていうのがあるのかな。それは変わらないです。でも僕も高校の時長野さん大学の演劇見てるから、うん、そうなんですか。初めはだから見てた人っていうか、ね、唯一かな、多分他の諏訪さんとかは出てなかったから、幽霊部員だったから、あ、なるほど、そうそうそう、あの人やって、上田さんと本田さんが同い年なんですよね。そう、今だって同い年です、ね、うん、へー、うん、ヒストリーありますけど気になるところとかありますか。昔の方がやっぱ覚えてないですね。最近のはなんとなく覚えてるけど、そうそう、2010年以降っていうのは結構まあ記憶も濃いんですけども、2001年の2月にラジオ CD、はい、ヨーロッパ CD っていうのを作ってたすごい気になるんです。これがもう本当にヨーロッパ局手掛けたラジオ、初ラジオですよね。あ、なるほどなるほど。 CD を作ったんです。シャープ3まで作ったって書いてあるんですそう、全然覚えてないですよ。うん、入ってないんかもわかんないし、そう、2001年の2月にラジオ CD、 ヨーロッパ CD、シャープ1を制作、ホームページのお客さんにプレゼント、内容はトークやコント、歌など、歌歌多分上田くんがもう真面目に歌歌ってるのが入ってたりとか知ってる人いたら、ね、これはそうですよね、すごい価値ですよね、うん、送ってほしいですね。送ってほしい。データでも、うん、幻、うん、事務所でやったかな、あるんかな、ちょっとこれ聞きたいな、イベントで聞きたいですね、聞きたい、これは聞きたい、これもリクエストですね、これリクエスト、電撃リクエストしましょうね、これヨーロッパ CD、うん、たまだっていう、もうだからもう 就職と同時に辞めたメンバーが、むちゃくちゃ面白いメンバーが結構いて、はいはいはい、うん、で彼とかね、もうすごい存在感放ってると、この CD の中ではきっと、へー、うん、なんかそういうね、もう今最近知ったね、お客様にはなかなかね、見知ることのきっかけのなかったことがこのカウントダウンで触れれますから、うん、なんかあります、他。まあ、明るいニュースで言いますとね、2002年ですよ、2002年9月、第11回公演ロードランナーズハイ、これまあ、3都市で京都、東京、大阪でやったんですけども、これ学生寮を掃除して
するっていうコメディだったんですけども、はいはい、大阪で吉本ライズ演劇祭というものがありまして、それで優勝して賞金300万円を手にしたって、これすごくないですか。すごいですね、でこの頃みんな大学を出て劇団を続けていくことになるという。この頃までは皆さん大学生をやってたってことですか。やってます。僕この多分この10月に卒業してますもん。そうかそうか、うん、98年、うん、2002年ですもんね。そうそうそう。いやもうこれがすごいですもん。大学生の時の活動の濃さもすごいじゃないですか。そうです、ね、こんな大学なおさん、まあ、でも大学卒業できると思って卒業旅行にバリかどっか行って、うん、帰ってきたら単位取れなくて卒業、そうそう、ちょっとフライング気味で卒業旅行行ってるっていう。ちょっとふわっと、今日覚えてる2003年の2月のバーイベントサザデナイトヨーロッパ企画っていうので、はい、大阪のバーでみんなバーテンとしてオリジナルカクテル出して、はい、過去の映像や料理対決やるみたいなのをやって、うん、カウンターしかないような狭いバーですよね。そう、そこでなんか泥コーヒーっていう、なんか泥みたいに濃いコーヒー出してて、うん、でも最近あのツアー先で作ってるコーヒーがめちゃくちゃ薄い何があったんやろってぐらい違うなって、なんか、まあ、アメリカンするつもりなくね。あと車で行ってみんな荷物車に入れてたら、うん、車車上荒らしにあって、しかも鍵閉めんと言ってて、その頃京都なんか安全やったから、うん、でみんなの荷物がむっちゃ取られたんやけど、そのさっき出てきた玉田っていうやつのコートだけ、そうそう、なんか機材とか結構車上荒らしになくなったけど、コートだけ残ってたっていうねそのコートの下にあったものも取られてるコートだけはそこに残ってたオレンジのマウンテンパーカーかな。そうね、だからこれヒストリーに載ってないけど、やっぱ芋づる式そういう思い出も出てきますね。はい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 、うん、なんかところどころ出てくるコントっていっぱい出てくるじゃないですか。おびただしい数のコント作品があって、はい、ミサイルメン、ミサイル、嘘休み、ミサイルめちゃくちゃやったからもう原型が覚えてないぐらいやった、うん、ミサイルめ結構何回も出てきてますもんね。そうそうそう、何人バージョンでもすっげーやって、うん、そう、もう 10人以上いるバージョンもあるもんね。この永野さんの今でも会いたい友達ベスト7それいつの話ですか。これはね、2002年12月、あ、2000、あ、佐賀芸での学園祭にスライドトークってスライドトークやりましたよ。スライドトークショー一体何ですか。今でも会いたい友達ベスト7っていう割とね、僕ベストものベスト5とかそういう、ホームセンターで一番強そうな武器ベスト5とかあの数字で攻撃力の高そうな数字ベスト5とかそういうベスト10ものをよくやってたんです。バカリズムさんの先駆けみたいな、うん、もうこの頃もう2002年に僕はやってたんで、はい、だから自分の卒業アルバムを見てそれをどんどんバンバン紹介していくみたいな本当に自分のお友達を紹介するっていうと売ってるっていう売ってる、そうなんです、ギリギリしてるショーです。なるほど、はい、うん、こんなんありますよね。いや2000もこれは5年になりますけどもね9月ですね、京都メトロライブハウスですけどね、これセカンドロイヤルミーツサマータイムマシンブルースに出演、はい、でヨーロッパ企画の宇宙戦争という短編コントを披露し、これ、まあ、サマータイムマシンブルースがね映画化されているんですけど、その直後なんですけども映画の効果か本田が一人のお客さんにだけキャーと言われたっていうすごい、あれは本当に白い姫が、うん、あ銀幕の人だっていう、ああなるほどなるほど、その時が本当にバブルでした、うん、ピークを2005年に迎えたというね、はい、すごい、うん、いやまだこれだって今2005年ですよ。いやまだ12年前ですからね。ちょっと全然もう追い切れないんですよ。うん、もうだって、うん、2006年の4月フリーペーパーチャオで始めた高生店巡りもうあのアイウェブ順でやったんですけど、俺フォンダやから割と準備してたら結構早めに終わった打ち切りになるっていう、あなるほど、同姓同名の石田ぐらいしかやってなかったね。そうそう、石田商店とかそういう店を巡っていくみたいな連載があったんですけど、すごく楽しそうですけどね。準備したよね、長野まで来なかったもん、うん見て喋るだけでも楽しそうですけどね。そうですね、ずっと喋ってられますもんね、なんだかんだね20年やってますから。すごいですよ、うん、だからまあヨーロッパ企画がねあの2000
6年ですかに会社になるっていう、うん、この頃ね、まあ、ほとんどのメンバーも学生からも、こういったね本格的にプロとして活動しているっていうような時期になるんですけども、まあ、そこからも目まぐるしいですよ、はい、まあ、そんなこんなで、ラジオやれるすげえはしょりましたけど6年までしか行けなかったです行けないですね20年まあでもカウントダウンイベントね12月31日 KBS ホールでやる、これではもう皆さんのリクエストに応えつつ、そしてメンバースタッフからのリクエストもありながら、もう濃い20年を振り返ろうと思いますんでね、ぜひねこれ会場に足を運んでいただけたらなと思います。ぜひ、そして20周年の本公演は何をするかみたいなことを発表されますんで、どうぞお楽しみに。というわけでメインコンテンツであります、ラジオドラマのコーナーに行ってみましょう。はい、今月はですね、安住の地という劇団が京都にございまして、安住の地の初体験ラジオドラマ、こちらをお送りしたいと思います。今週はクリスマスラジオ、もうベタにクリスマスを、クリスマスですかね、クリスマスですからね、これちょっと堪能していただけたらなと思います。それでは開演いたします。はーい、メリークリスマスあ、サンタクロースだ、あ、サンタクロースだよ、メリークリスマス。こんなピザの宅配みたいな感じで来てくれるんだ。何でも欲しいものを言ってごらん。やった、なんだろう、考えてなかったな。何でもプレゼントしてあげるよ。どうしよっかな。パッと出たものでも言ってごらん。急に言われてもな。ちょっと待って。あ、時間かかるならちょっとトナカイ駐禁取られないようにパーキングに止めてきていい？あ、待ってすぐ言うから。欲しいもの、あ、思いついたかい？身長192センチメートルは欲しい。身長かそれはちょっとなんていうか、おじさんの業務範囲外というか何でもって言ったじゃん。身長はほら、遺伝子組み換えとかそういう話になってくるから、厚底ブーツとかならあるんだけど。じゃあ身長はもういいよ。他には欲しいものはないかい？他は何でもあるの？ああ、あるぞ、言ってごらん。じゃあね、鼻筋を高くしたい。いや、だからほくろの除去？あのね、整形外科医じゃない。全身脱毛、せめて増やそう。除去とか脱毛とかも根本的にベクトルが違うから、減らす方向にはいかないで。第三の腕、よし、そう増えたね、増える方向にはいったね。じゃあ次はさっきからこだわってる改造手術的な発想から離れてみようか。現金元も子もないな、サンタのおじさん悲しいよ水割りをください、涙の数だけ。いや、そういう理由で泣いてるんじゃないよ。あとお酒はダメよ。セットワンカートン、タバコもだよ、絶対ダメだよね、法は守ってこう。あとその年でセブンスターをセッタと略すのも良くないよ。しっかりとした教育、確かに足りてないけども、急に大人を責めてくるな。愛のある叱責、分かった、愛のある叱責な。サンタのおじさんプレゼントするよ、よく聞きなさい。行きますよ、バカ野郎、もっと自分の体を大切にしろよ。出会ってすぐで我々の関係性に背景がないんで響かないですね。ダメ出しするな。まあそうカッカしないで、何か欲しいものはないかい？立場を逆転しないで、
くれないであげさせて。あなたがプレゼントをあげるとき、うん、プレゼントもまたあなたをあげているのだ。哲学はやめて、難しいこと言わないで。オツの希望により、甲賀オツに無償でスプラトゥーンを贈与する場合。だから難しいこと言わないで、法学部みたいな感じやめて。スプラトゥーンね、あるから、ほらこれスプラトゥーン、ほら。あ、でももうアマゾンでポチって今発送待ちなんで大丈夫です。世の中はいつも変わっているから。頑固者だけが悲しい思いをする。あー、中島みゆきしみるわ。欲しいものは基本アマゾンかメルカリで買うんで、ご足労おかけしてすみませんでした。ありがとうございました。ちくしょう、サンタをバカにしやがってこのガキ。お母さん。あー、ごめんなさい、ごめん。このタイミングで親呼ばないで、変なおじさんいる感じになるから。お母さん、突然押しかけて本当にすいません。親はやめとこう。もう帰るから、うん、もう帰るから、お願い呼ばないで。じゃ失礼。撮らないで。ちょっと そしてそれに何レトロなフィルター施してインスタにあげないで。シャープサンタ来た。シャープなんかめっちゃ喋ってる。シャープクソリアル。シャープ親呼んだら焦って帰ってった。シャープメモリーグラス知ってた。シャープ金髪のやつも知ってた。シャープメリクリ以上メルカリ以下。ハッシュタグたくさんのやつやらないで。あと最後のハッシュタグなんかすごい失礼だな。わ、ミキちゃんがいいねくれた。ミキちゃん、僕の好きな人。あ、そうよかったじゃない。あ、それわしからのプレゼントね。メリークリスマス。行っちゃった。なんだか不思議な夜だったな。クリスマスか。ミキちゃんにプレゼントしようかな。喜んでくれるかな。ちょっと止めてただけで。あ、本当すいません。本当にすいません。これからこれはまだちょっと仕事あって、トナカイじゃないと進めない道とかあるんで。はいはい、中金だけ勘弁してください。本当にすみません。すみません。あ、ダメですか。ダメか。やっぱダメか。そうか、すみません。ヨーロッパ企画のブロードウェイラジオ。この番組は京都のヨーロッパハウススタジオからお送りしております。はい、聞いていただきましたクリスマスラジオでございました。キャストの紹介いたします。子供役藤谷莉子。そしてサンタ役は私長野宗則でした。まだこれね、クリスマス、まあ、コントですよね。そうです ね、うん、今まで割と変化球できましたけど、ははは、これバチバチのバチバチクリスマスに当て込んできまして、うん、でこの、作家の岡本雅也さんからコメント届いております。ここまで実験的なラジオドラマを創作してきましたが、ここであえて普通のラジオドラマをお送りしましたと。それは決して実験的なものがもう思いつかなかったからとかではありません。街に溢れているムードがそうさせたのでしょう。なんとクリスマスをテーマにしてしまいました。もう一度言いますが、ネタ切れではありません。あえてです。どうぞ普通のラジオドラマをお聞きください。メリークリスマス。はい、コメントでございました。来週はもう楽しみですよ。本領発揮という感じかもしれませんよね。といったわけでね、エンディングです。じゃあ宛先をリコちゃんお願いします。はい、いつでもお便りお待ちしております。全部小文字で europe.broadway@gmail.com、 ヨーロッパ .broadway@gmail.com までお願いいたします。ちょっとわからなかったよという方はヨーロッパ企画のホームページにもバナーが記載されておりますので、そちらをクリックしてみてください。はい、はい、といったわけで来週がもうね、とりあえず、締めくくりの放送になります。はい、ブロードウェイラジオ。まあ今週はねメリークリスマスということ で、 そうです、ね、皆様ね、聖夜を楽しんでくださいませ、はい、それではヨーロッパ局のブロードウェイラジオでした。さようなら。さようなら。